どうも、エレラレトです。はい、こんにちは、福田です。よろしくお願いします。さあ、福田さん、今回のテーマは何でしょう？今回ですね、サイコメタのエレちゃん、こちら。はい。好きなキャラクターランキングです。うん。はい、こちら見ていきましょう。まあね。じゃあ、僕の3位は、はい、こちらです。坂本しげですね。しげちゃん。誰ですか、しげ。いや、しげちゃんでしょう。レベル7のマネージャーやってるね。あのマネージャーの子か。そうですね、2回ぐらい出てきてますけども、うん、しげちゃんがね、なんか今だからその勝手にね、勝手にっていうか自分でレベル7っていうバンドを発掘してそれを売り込むみたいな感じですごい仕事してるんですけど、いくつなのしげちゃんは。同い年ぐらい、本当だったら高校生の年ってこと、だ同じでつるんでたからちょっと年齢わかんないよね。年齢はね、意外ともしかしたら上なのかもしれないよね、同じ学校とかではないですけどね、うん、まあ、でも多分10代だもんね、まあ、10代は10代なんじゃない、うんうんうん、なのにあんなにガンガン酒飲まされたりしてね、うんうん、まあ、ね、しげちゃんかっこよかったですね、やっぱりヤクザに切れちゃったところはね、うんうん、それまでずっと我慢してたんですけど、やっぱエイジとトールよりも切れちゃうっていう、まあね、なんかもうちょっとね深掘りしてもよかったけど、なんかね、もっといっぱい出てきてもよ、まあ、やっぱ仲間にはならないっていうね、うん、うん、エイジとトールはいつからの知り合いなの。でも言っても2年ぐらいだよね。中学校ぐらい、高校じゃない、高校から、うん、中学校の時はまだ浅草にいたんだっけ、エイジって。いやいや、小学校の頃に転校してきて、でも高校なんじゃない、高校ぐらい。だからこのなんか昔話みたいに話してることが全部1年とか2年前の話ってことだもんね、うん、あれ。トールって1校やん。トールは1校や。あ、トール1校やな。ダブってるんでね、うん、多分1年ぐらい結局学校休んだってことですよね、トールは。あ、トール1校やなんだ、うん、もうちょっとなんかタメ口じゃない方がいいかもしれないですね、じゃあ。いやいやいやまあだから俺らの時もいたんだっけ、ダブってる人。いや、あんま見なかったけど、ないよね、うん、一人いました僕は。あ、そう。どういう扱いになるの、やっぱ敬語なの。いや、僕と同い年で一個下で入ってきて。同い年で1個、あ、後輩ってこと。そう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 、同い年の、はい、あ、まあ、そうちらにはタメ口だけど、うん、いや周りの人、いや両方いた、いや敬語だったかな、まあ、最初は敬語だよね、年上の同期とかもやっぱ最初は敬語使ってたもんな、うん、ってることひょっとしたら言ってなかったかもわかんないです。どこでダブってるの。高校行ったんすけど、うん、そこもうすぐ辞めちゃって、うん、こっちに受け直しで入ってきた。入学は一緒ってことね。入学は別な高校に行ったんすけど、もう多分合わなくて転校みたいな感じで行けそうだけどね、編入、うん、確かに ね、まあ、ね、入り直したんだ、入り直してきてるからね。はい、じゃあ志麻さんですね、やっぱね。まあ、ね、志麻さん、まあ、この人もいくつか分かんないんだよね、全然。25ぐらいで、ね、25です。25、うん、はい。これってさ、サイコメトラエイジってさ、季節感もないもんね。ないね、ないね。だからずっと同学年ってことよね。振りのシーンとかないよね。進学も、まあだから1年間の間に起きたことってことだよね。ずーっと短時間でめちゃくちゃ怒ってるから。そうそうそう、高2ってこと。高2じゃない、多分。新しいシリーズではダブって高3らしい。じゃあ2年後ぐらいってことか、うん、っていうことはトールは卒業してんのかな。まあダブって高3ってみんな卒業してるよね、みんながダブってなければ。新しいメンバーはいんのかね。うん、確かにね。まあでも志麻さん25だったらまあ若いよ、18。エイジが17。25で会ったことできんのかな。やばいけどね、あんな高校生とばっかつるんで、うん、まあ、漫画の中だけですけどね、まあ、でも25歳ぐらいだったらまだね、高校生って言ってもあんまり年は離れてないもんね、言っても。でも25と高校生ってだいぶ違くない、まあ、バイト先の社員さんとかみたいな感じか、まあまあ遊べなくはないか。まあ確かにな、そんな遊んでたもんな、25。めちゃくちゃ大人な感じしたもんね、やっぱ25って。しかも単独だしね、なんかあ、うん、いるか、相棒。島さん、相棒はいないんじゃない、上司じゃない、うん、そうだね、まあ、たまに出てくる。京介も同い年ぐらいってこと。京介、ああ、その元カレ、うん、同い年ぐらいってこと、ね、京介はちょい上なんじゃない。あれでも赤木さんと同じぐらいなんだもんね、京介は。同期だね、確か。赤木さんと同期で、
なんかでも3人で学生の頃の写真写ってなかった、うん、ってことは大学一緒ってことだよね。あれまだ高校生とかだったんだね、志麻さんが。あ、いや大学のゼミでどうだったみたいな写真じゃなかったっけ、あれね。沢木もいて、沢木と、ね、あいつが同級生でしょ、志麻はね、うん、え、峰京介34歳って書いてあるけど、あ、違う、立花京介の方ね、34歳、はい、京介、名前被っちゃってんだ、うん、まあ、同世代なんだろうね、多分。まあでも赤木のことは赤木さんって呼んでるからちょい上なんじゃない、うん、すいませんね。はい、じゃあ僕の2位は、こちら葛西雄介ですね。雄介、これもなんか雄介はあのメガネのやつ、メガネですね、珍しいですよね、なんか2グループっていうか、その葛西、まあ、雄介はその徹とかと同じ方にはいないもんね、たまに一緒になるけど、うん、なんかあんまりこういう漫画で見ないパターンですよね。別グループの友達がそれぞれいて、うん、それなりにどっちともめちゃくちゃ仲いいっていう、まあ、だから地元の友達と高校の友達みたいなことで ね、まあ、ね、混ぜはしないんだね、うん、クールですねそこね一緒にお前も来いよってなりそうですけど、ね、雄介が嫌なんじゃない、徹とか。まあまあまあもちろんね、うん、嫌だろうね、でもそうなったらね、こっちの方が付き合い深いのに、あっちとばっか遊んでんじゃねえかって。いやいや、そうは思わないんじゃないだから、ね、エイジがすごいよね、そんであんだけやっててバンド活動もちゃんとやってるわけでしょ、うん、それなりに客入れて、トール人気キャラになっちゃったんじゃない、まあ、トールも確かにね、あの3人のうちの1人みたいな感じだったもんね、確かに奪われちゃったのかな。ユウスケはでも逆に言うと、ユウスケが普段何やってるか全く分かんないけどね、意外と。まあね、学校生活はさあんまり描かれてないんだよね。ユースケこそ他の友達全然出てこないし。違う学校？いや一緒の学校。一緒の学校。最初の事件一緒になんかやってました、ね。最初の方はそうで助手みたいな感じでずっといたから、ね。あれだったんですよね、多分。まあ本当はね。うん、やっぱ。いらなくなっちゃった。いらなくなっちゃった。かわいそうだよ。私には国光ですね。やっぱね、後半ね。まあね、やっぱり作者気に入っちゃったでおなじみの国光ね、うん、まあなんかこういいですよね。ちょっと国光のあの強さの感じも分かんないんだけど、うん、まあめちゃくちゃ強いんじゃない、やっぱ政治にね世界に走っていったんで、うんうん、まあだから俺は国光の祭りが始まる前から知ってるから、なんだろう、うん、後から出てきたキャラだなってイメージだったけど、国光の祭りが始まるって思って読んだらすごい重宝されてるなと思いましたねまあね、はい、すごいよね、あんだけ後半から出てきてこんな人気になるっていうのもね、うん、まあ、うん、まあいいキャラではありますよね。国光の祭りの方が長くやっちゃってるわけだからね、サイコメトラエイジより最終的には。じゃあ僕の1位はこちらですね、江川徹ですね。徹、まあ、やっぱ徹かっこいいよね、はい、僕は徹ですね、まあ、ね徹ってこういう字なんだね、はい、トールはやっぱり、まあ、全部持ってますからね。まあね、まあ、全部中途半端っちゃ中途半端なんですけどね、うん、全体的にちょっとね一人で抱え込んじゃう癖もあるんでね、うん、もうそうしちゃうんですよね。まあね、まあでもトールはかわいそうですよ、やっぱちょっと好きになりかけた子もなんかね、たまたま仲良くなった子も死んじゃって、うん、あのちょっと志麻さんがトールを誘った回あるじゃないですか、今夜どうみたいな、あれどういうことだったんでしょうね。志麻さん的にはどういう気分だったんでしょうね。まあ、トールだったらちょっと大人っぽいし、いいかな、割り切れるかみたいな思ったんですかね。志麻、ね、さんって遊んでんのかな、うん、感じでしたよね、俺ね、今夜どうみたいな、ね、高校生を犯罪者でしょ、犯罪者ですよ、志麻さんは、うん、みっちゃん入らなかったですね。みっちゃん入らないでしょみっちゃんって誰、あ、みっちゃんね、福島みつる、みっちゃんの回だから本当いらないんだって、俺みっちゃんの回なしにしてさもうちょっと薄くしてほしい。みっちゃんの回をまたいじゃうのはちょっと違いますよね1話で全部終わらせてほしいですけどね、みっちゃんの回、みっちゃんの回だけで 3,4 話あるときあるからね、たまにね、ったのかな。でちょっとこのなんつうの、今まで出てきたやつを出しちゃうとかさ、昔のちょっと喧嘩したやつをね、そうなってくるとちょっと重たくなっちゃうんだよな、もっと軽くいっていいんですけどね。ブレイクじゃないのよ、たまにブレイクのやつがその重要になってきたりするからね、まあ、ちょうどね、うん、いうことですよね。だからちょっとブレイクも気抜いて読めないのよ、
いや、ブレイクは気抜けないですよね、やっぱり。みっちゃんはちょっとね、みっちゃんと結局国光のことを気に入るよね。そうね、うん、だってみっちゃんのスピンオフもあるんでしょ。あるらしいよ、なんかね。そうなんだ。デブ戦みたいな。デブ戦、ひどいですね。みっちゃんもでもすごいよ、あんなに金稼いでね、趣味に全部金使って。え、みっちゃんは何なの。みっちゃん営業マンでしょ。営業マン、なんかよく眠れる布団みたいなやつの怪しい営業マンでしょ。みっちゃんも中卒だもんね、確かね。高校辞めて働いてるんですよね。すごい。カメラのやつ見てるな。病院に忍び込んでた時あったじゃん、うん、ナースなんてた。あの時はみっちゃんだって柴田さん気づいてなかったよね。うん、いや、なんか気づいてなかったと思う。そうか、あの時は気づいてないのか。だから柴田さんちょっと変だよ、ね、柴田さん変だよ。勘鈍すぎるよ。あなたも拳銃隠し持ってんのね、じゃないんだよ、本当に。あれ好きだよね。今できないよね、あんなの多分。少年誌じゃ持ってたとしても、ああいう置き方しねえだろ。なんでまたね、挟んで。これなかったですか、さすがに人気キャラクターランキングは。サイコメタルエイジも、はい、というわけで、好きなキャラクターランキングでした。さあ、それでは今日の一ネタご覧ください、どうぞ。そのやつ遅いなぁ、あいつからネタ合わせしようって言ってきたのによ。あれもいいや、電話しよう。あ、もしもし。あ、もしもし、お前今どこ。家。家？いやいや、今日ネタ合わせだからちょっと早く来て。笑え。いや、俺レッドパラソル食べてないから。どうも、ありがとうございました。